バナージリンクスの歴史。バナージリンクスは機動戦士ガンダムユニコーンとその続編となる機動戦士ガンダムユニコーンエピソード EX2 死の帰還やガンダムナラティブなどに登場する人物です。ガンダムユニコーンの劇中ではユニコーンガンダム1号機のパイロットを務め、続編ではシルバーバレットサプレッサーやガンダムマーク2に登場しました。良くも悪くもまっすぐな性格をしており、時に理想論や綺麗事のような言葉を発しては世間知らずな少年として大人に叱咤される姿も見られます。しかし現実を知ってもなお理想を貫こうとするバナージの姿に多くの人物たちが心を動かされていきました。今回はそんなバナージの人生について解説させていただきます。人間だけが神を持つ今を超える力、可能性という内なる神を。バナージリンクスは宇宙世紀0080、世界を動かす力を持った一大財閥ビスト財団の当主カーディアス・ビストとその愛人アンナ・リンクスの間に生まれました。幼少期はニュータイプの素養があったためカーディアスによって特殊な訓練を受けさせられていましたが、バナージをラプラスの箱をめぐる戦いに巻き込みたくなかったアンナによって財団から遠ざけられ、アンナの下で育てられます。なおバナージ自身はこの時期の記憶を無意識に封印していたため、自身の生い立ちに関しても忘れていました。その後0086アンナが死亡したことによりカーディアスの勧めでインダストリアル7に移り住みます。しかしカーディアスが自身の素性を明かさなかったことで、バナージは自身の出生について知らないまま普通の工業専門学校生として育ちました。こうして0096平凡な高専生として過ごしていた16歳のバナージはある日オードリー・バーンことミネバラ・オザビと出会います。バナージはミネバの素性もよく知らないまま戦争を止めたいと強く願う彼女の姿に惹かれ、積極的に協力していきました。そんな中バナージはビスト財団とネオジオンによるラプラスの箱をめぐる取引を知ります。当初はミネバの計らいで取引から遠ざけられますが、インダストリアル7内で連邦とジオン残党による戦闘が始まり、バナージは戦火に巻き込まれることになりました。燃え盛るコロニー内でミネバを探しさまよう中でユニコーンガンダムとカーディアスに出会います。そこでカーディアスから自身の出生の秘密、そして箱の鍵であるユニコーンを託され、バナージはラプラス事変と呼ばれる戦いに身を投じていくことになりました。その後クシャトリアとの戦闘を経てネール・アーガマに保護されますが、ユニコーンのダッシュを目論む袖付きノーサフルフロンタルのシナンジュが襲撃してきたことで、ネール・アーガマはミネバを人質に交渉を始めます。そんな状況を打破するためバナージはユニコーンで出撃しますが、フルフロンタルには及ばず捕獲され、袖付きの拠点パラオで捕虜として過ごすことになりました。こうして一度は敵対した陣営に身を置く中で、やむを得なかったとはいえ人を殺してしまったことや、ジオンは本当に悪だったのかと苦悩するようになります。そんな中ネール・アーガマによるバナージ救出作戦が始まったことで、バナージはユニコーンと共にパラオから脱出。道中マリーダのカルクシャトリアと交戦しますが、これを戦闘不能に追い込み、マリーダと共にアーガマに帰還します。その後はユニコーンに搭載されたラプラスプログラムが指し示す座標を目指してダグザ・マックールと共に出撃し、首相官邸ラプラスの残骸調査に向かいました。この残骸調査の隙を狙った袖付きとの戦闘でダグザは戦死しますが、いち早くラプラスプログラムの本質に気づいたダグザが説いた心の大切さはバナージの支えとなっていきました。ダグザの死後、バナージは怒りに駆られシナンジュと激しい戦闘を繰り広げますが、戦闘の最中袖付きの一員でパラオに滞在した際に親交があったギルボア3頭を誤って撃墜してしまいます。見知った顔を撃墜したことで呆然とするバナージは地球の重力に惹かれて落下していきますが、袖付きの艦ガランシェールにしがみつき地球に降下しました。その後ガランシェール艦長スベロアジンネマンと共に艦を不時着させてしまったツケを払うため、連絡手段の確保を目指して砂漠を放浪します。その道中で見知った相手を殺してしまったことへの後悔から、自分が何のために戦っているのかを見失っていましたが、ジンネマンと言葉を交わし合ったことで徐々に自分を取り戻し、ラプラスの箱をよりよく使う方法を探すということこそが自分の使命だと考えるようになりました。その後トリントン基地ではロニー・ガーベイが
かつての戦争で募らせた憎しみをぶつけるように虐殺を行う中で、悲しいことを繰り返さないためユニコーンの力を使うことを決意しました。ガンダム、俺に力を貸せ。虐殺を食い止めるため出撃しますが、ロニーの憎しみを鎮めることはできず、町を守る判断をしたリディによってロニーは撃墜されてしまいました。自身の無力さに打ちひしがれるバナージでしたが、休む間もなくユニコーンガンダム2号機バンシーに襲われ、バナージはユニコーンともどもビスト財団に牛耳られた地球連邦に捕らえられます。こうして捕虜として収容されたラーカイラム内でブライトノアと開口。バナージにかつてのニュータイプたちの面影を見たブライトの手助けもあり、再びガランシェールと共闘し、オードリーの奪還に向かいました。その際、マリーダのカルバンシーと交戦しますが、マリーダを傷つけないようユニコーンの NTD を抑え込むなど、徐々にサイコマシンを乗りこなす様子を見せています。そして、ミネバの救出に成功し、ガランシェールと共に宇宙へ離脱するため、ネールアーガマから下ろされたワイヤーをユニコーンでつなごうとしますが、ワイヤーの長さが足りず、機体の獅子がもげそうになりました。しかし、ここで、サイコフレームの共振現象が起こり、無事、ガランシェールごと引っ張り上げることに成功しました。こうしてネールアーガマに帰還したのも、つかの間、ラプラスの箱を狙う連邦軍に襲撃されたため、同じく、箱を狙うネオジオンの援護によって事なきを得ます。しかし、敵の敵は味方とはいかず、ネオジオンとネールアーガマのクルーが、艦内で一触即発の空気になり、ミネバは事態の収拾のため、ラプラスの箱の最終座標を教えます。フルフロンタルに座標が渡ったことで絶望するバナージでしたが、マリーダに励まされ、再び立ち上がる決意をしました。その後、アンジェロたちによって艦内が占拠されますが、オットを満たす艦長が自分たちの意思をはっきりと宣言。これによって、ネオジオンとの確執は決定的となり、バナージはフルフロンタルと箱をめぐって対峙することになります。そして、プログラムが示した最終座標インダストリアル7へ向けて、フルアーマーユニコーンで出撃。しかし、バンシーに登場したリディが、バナージの前に立ちふさがります。バナージは、リディを必死に説得しますが、自分を見失ったリディには届かず、さらにリディを止めるため出撃したマリーダを撃墜されてしまいました。その種にバナージは、真のニュータイプとして覚醒し、数値を超えた官能波を叩き出します。マリーダの死の衝撃が大きく、バナージは錯乱しかけますが、マリーダの思念体に諭され、正気を取り戻しました。その後、ミネバと共にメガラニカのビスト邸へと向かい、サイアムビストからラプラスの箱の正体について聞かされます。真実を知り、箱を解放しようとするミネバに、バナージも人の可能性を信じたいとして賛同しました。しかし、同じく箱を狙うフルフロンタルと対峙し、さらにフロンタルがカルネオジオングと交戦することになります。なお、この時、ユニコーンを叫び声で呼び出すなど、完全に機体を使いこなす様子も見せています。その後は、リディと共闘し、フルフロンタルと肉薄しますが、ネオジオングのサイコシャードで、武装を全て破壊されてしまいます。それでも、ビスト神剣で、強引にネオジオングと戦いますが、フルフロンタルに、人類がたどり着くという宇宙の果てを見せられ、心を折られかけます。しかし、人の可能性を諦めないバナージの思いは、ネオジオングを自壊させることに成功しました。その後、ラプラスの箱を消し去ろうとするマーサビストカーバインの策略で、メガラニカにコロニーレーザーが発射されることを知り、バンシーと共にサイコフィールドを展開。なんとかコロニーレーザーを防ぎ切ることに成功しますが、バナージはユニコーンに取り込まれ、人の領域を超えた存在へと向かいました。この時、ミネバを捕獲しようとする連邦のモビルスーツ軍にサイコフィールドを放ち、無力化しています。そして宇宙のどこかへ旅立とうとしますが、カーディアスの思念の導きによってミネバたちバナージの帰りを待つ存在を思い出したことで、バナージは意識を取り戻し、ミネバたちの元へ帰還しました。そんなんでミネバが抱けるのかよ。オードリーを取っちまうぞバナージ。こうしてガンダムユニコーンの物語は終わりましたが、もともと本作が小説版で先に描かれていたからか、バナージがアニメの方が優等生になっているなど細かな違いはあるものの、ストーリーの大筋は変わっていません。ただし小説版ではバナージがフロンタルの仮面を銃で撃ったり、きっちり避難所にとどめを刺すなどの描写になっているため、アニメ版の方が
人の心の光を見せる演出が多くなっています。そんなバナージはラプラスの箱をめぐる戦いの後、連邦軍からユニコーンと共に人知を超えた力を振るった技術的得意点シンギュラリティ1として存在を危険視させるようになったため、表向きは行方不明となり、ジオン共和国に身を寄せてミネバを守り続ける道を選びます。この話はまず漫画「機動戦士ガンダムユニコーンエピソード EX2 獅子の帰還」などで描かれました。本作では UC 本編の0096から半年後が描かれており、ビームマグナムを運用するために回収したガンダムマーク2でリリーの前に現れます。そしてリリーから自身のお守り代わりのペンダントを渡され、かつてバナージがリリーに放った男と見込んだというセリフとともにミネバを託されています。その後0097を描いた機動戦士ガンダムナラティブではジンメマンと共に活動しており、シルバーバレットサプレッサーに登場しています。劇中では主人公ヨナバシュタがユニコーン3号機に登場しようとする際にビームマグナムでセカンドネオジオングの腕部を破壊して援護。ヨナが戦闘後宇宙に放り出された際は彼を救出していました。UC 劇中よりも声のトーンが低くなり、落ち着いた青年といった雰囲気を醸し出しています。このようにバナージは宇宙世紀の主人公としては珍しく、地球連邦だけでなくジオン陣営との行動を共にし、様々な立場の人物との出会いを通して思想面でも大きく成長していった人物として描かれました。子供を導いてくれる良い大人に囲まれていることも特徴的で、歴代のニュータイプの中で最も身の回りの環境に恵まれた存在と言えるのではないでしょうか。余談ですが、2018年時点ではガンダムユニコーンの続編となる機動戦士ガンダムユニコーン2のプロジェクトも決定していました。2021年に公開されたリアルエクスペリエンスモデル RX0 ユニコーンガンダム予約開始記念対談では、ガンダムユニコーン原作者の福井春俊氏はサイコフレームをめぐって宇宙世紀100前後に何かあったんだろうと、その何かを描くことをもって UC の役目は終わると語っておられます。 UC2 の続報は音沙汰ありませんが、 UC2 では宇宙世紀0099に理想を追い求めたバナーチがジオン共和国を樹立する前段階として活躍する戦いが見られるのかもしれません。アムロが奇跡を見せたサイコフレームはユニコーンガンダムへと受け継がれていきましたが、0105を描いた先行のハサウェイではサイコフレームは出てきておらず、その後の物語の中では漫画作品などで多少扱われている程度になっていることから、サイコフレーム封印に関する話も盛り込まれると考えられそうです。今回は以上となります。チャンネル登録されるかはお任せいたしますので、もしよければもう一本動画を見ていただければとても嬉しいです。最後までご視聴いただきありがとうございました。